ちは、フォトショップマルシャです。今回ご紹介するのはこちらの車です。平成20年式ミラココア X タイプ。色は人気のココアベージュメタリックです。電動角のミラー、バックカメラ、プライバシーグラス。時速86,726キロで、外数の方は非常に綺麗な1台です。エンジンをかけてみます。エンジンはケイフエンジン直列3気と DOHC660cc CVT 搭載58馬力気になる燃費やリーター 23.5 キロです。中をご覧ください。パナソニックナビ、地デジ、オートエアコン、ベンチシート、スマートキー。装備の充実したなんとこの1台です。全国お納車できますので、早めにお問い合わせご来店お待ちしております。